仕事の行き地にたまたまいて、おいって読んだら、寄ってきて、もっと細くて、人慣れはしてるんやなとは思う。でも体見た感じ、ブリーダーとかかな。相当なことされてたんじゃないかな。下のあばらの見え方、横脚でしょ。大脚ですね。もう完全に筋肉がないんだよね。小西さん言う通りゲージに出っ放しだった。こういう犬種でこんだけの筋肉のないなんてありえないですよね。ありえないですね。歯石すごくてすりつぶれてますね。ゲージを噛んだりとかチェーンとかを噛んだりとかっていうのはもうこれはもう予想できる。一般の家庭じゃない。なるほどね。いっぱい体力つけて遊んで、いっぱいご飯食べて、いっぱい寝て、犬らしい生活を送ってもらえれば。あなたたちのことは必ず見つけます。マジで覚悟してください。